を行かないよ。むっちゃ降った。すごいすごい。ここ440とかしたらあれ200以上行ってるよね。ね。すごっ。私もあっち行きたい。ツーオンできるんじゃない？いや無理だね。バディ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 。ここチャンスですよバディ。トシミンここ4つ目行こう。行きたい。いいよ。いいよいいよいいよ。ちょっと巻きましたけど、ちょっとまで行かないと思う。ね、ナイス。止まれ止まれ止まれ。あ、やめ。あ、大丈夫。あのこうなってるの。このバンカー方向に。私もしかしたら行くか。行きますよ。あのトシミンはねバンカー越えるよ。いけるうん、コーナー越えます。あのコーナーを越えてくイメージがいいんじゃないかな。そうだね。ちょっと冒険だよ私。フェアベリッツさああと2つだよトシミン。頑張る頑張ろう。スライスしないように。大丈夫、フェアウェイキープだよこれ。いけ、ゴーゴーゴー。フェアウェイ。はい、フェアウェイ。フェアウェイっちゃフェアウェイ。もう見切っちゃった。ココレちゃんの方に行きたかった。ナイスナイス。ありがとう、頑張る。240。みんな階段降りてて可愛い。トシミンがルンルンしてる。すごいよ。すごいね、この段々段。段々段。段々段。お、ゆくがお尻振り始めたぞ。トシミンの膝目です。フェアウェイキープ。ナイスキープ。一応ね、よくないけどね、ロングだね。うまい、ナイスショー。この木の上行きました。ありがとうございます。ナイスショー、ナイスショー。ありがとうございます。飛びすぎちゃったかもしれない。トシミ意外と挑戦者よね。そうなの、ね、結構ねギリギリ攻めていくよね。結構ギリギリ攻めていく人間なの、うん、たまに木でコンって入ってくる時もあるんだけど、でもやっぱそれがね70代出る人だなって思う。そうそうそう、なんかこうやって行った時にあ、やってよかったっていう気持ちの方が強いから、うんうん、飛びすぎちゃったかもしれないけど大丈夫、攻めるの大事。バディーパットもね、常に攻めてるからね、いいよ。プロの試合じゃないからね、うん、そう。ナイスです。ありがとうございます。お、うまいよ。あ、すみません。ナイス。ナイスナイス。あ、止まった、やった。いっぱい、はい、あ、惜しい。OK、もうオッケーだけどやっとこう。いいね。打ち下ろしだと思って。まあまあいいとしましょう。はい、今日最後のドライバーです。これで外したら私の目標は達せず、乗ったら目標達成です。イエイ。でもちょっと最終ホール狭くない？フェアウェイ、はい、話が違う。頑張れ頑張る。右バンカーの左、はい、分かりました。キャリーさんを信じていこう。そうだね、それよりね、私のショットを信じなきゃいけない。大丈夫です大丈夫、うん、あのバンカーこうやればちょっと広いかな。お願い、フェアウェイに行くんだ。
スライスしないで。耐えろ。大丈夫じゃない？あんまり飛ばないよ。ちょっと待って。あ、完全にラフ。やばい。やばい。バンカーのこういうところにある。見なければ。あそこしかだってもう狙えないぐらい。もうみんなのフォローが切ない。うまくない？いいんじゃない？もうちょっと行って、ゆっこは今日そのパターをカラーからやるっていう戦法か？違う、それ狙ってたらすごいよ。ナイスナイス。でも本当にワンパット今日多かったよ。そうだね、ゆっこの、はい、アプローチです。そんな切れないです。アプローチで行くの？アプローチで行きます。ピンまでは結構距離があります。ぐーっと感じですね。あれ左ちょっとちょい左、若干軽い登り。お、いいんじゃない？曲がれ曲がれ。オッケー、ナイス。ダッポ。ナイスパー。最後入れたね、この短いパット。よかった、ホクホクした。ありがとうございます。お疲れ様でした。やばい、順調みたいなことしちゃった。せやーって言わなきゃいけない。せやーって。やった、パーだ。イエーイ、ありがとうございます。お疲れ様でした。お疲れ様でした。では帰ります。はい、帰ります。お疲れ様でした。どうでしたか、一泊二日の。楽しかった。なんか今8月で、ようやく今週から関東すっごい晴れてて、毎日ムシムシしてたけどすっごい涼しくて、ずっと多分25度いかなかったんじゃないかな。なんかすごい晴れてる時も風が涼しいからなんか涼しく感じる。間違いない。気持ちよくラウンドできました。よかったです。で、目標の、はい、ゆうこからタット数はどうだったんでしょうか。タット数は前半18、後半15。おお、すごい。13パットでした。ゆっこすごいじゃん。目標大幅に達成。何それ。ワンパットあったよね。あったあった。あったあった。結構あった。いや15ってすごいよ。そう、私もちょっとね、33パットはもしかしたらベストかもしれない、パターの。すごい。本当難しいところもね、うまくね入れてたよ。よかったです。で、としみんは、はい、もしかしたらね、あの見てた方はご存知だと思いますが、最後の最後でフェアウェイ外しました。いやでも、ね、そうなんだよね。でもドライバー全部で14回打ったのかな、で5回外して、でもね、最近にしてはね、乗ってる方フェアウェイに、ドライバー結構あちこち行ってたから、ね、でもフェアウェイが広かったっていうのもあるんですけど、なのでちょっと達成できなかったけど、ね、楽しかったです。しかも何より私バーディーが3つ。そうだよ、人生初めてなの。3バーディー。違う方を更新してしまいました。ホシミンは目標よりもはるかに難しいバーディーを3つ、3パーバーディーを取りましたので幸せです。すごい、ありがとうございます。
今日は2人のいろいろなミラクルが起きたので、起きました本当に良かったなと思います。ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございました。他の動画が気になる方は左の動画をタップ、チャンネル登録は右の登録ボタンをタップしてください。コメントと高評価もよろしくお願いします。